自分に厳しいです、意外と。自分の人生成功したなと思われてますか？ちょっとは。100点満点だったら20点。80点残りはいろいろあるんですね。まだまだやりますよ。成功を目指してきたって感じですか？目指してないです。その成功が何かっていうのは置いといて、楽しい人生にしたいっていうのはずっと思って生きたんですよ。けどそれが成功とどう関わるのかっていうのはまた別の話。だから成功したいっていうよりは人生楽しみたいっていうどっちかというとタイプなので、だから何歳までにこれを成し遂げる、そういう方とは全く真逆かもしれないです。無鉄砲。なるようになる。その時楽しきゃいい。そのなるようになる感覚って18歳ぐらいの時からお持ちですか？いやいや、もっとちっちゃい頃から思ってたかもしれないです。自分に対して自信があったんですか？外部環境っていうか外側のことは変えられないっていうか、基本的には自分が変わっていくしかないからっていうなんか心の持ちようだったのかもしれない。自分に厳しいです。意外と人には言えるっていうか。